ですか。井上さんのおっしゃる通り、両方容量は大丈夫なのか。さあ、野獣からのスイッチ。結婚発表後、最初のリング燃え上がっている塚口のところ、谷口周平が捉えました。さらに稲葉大輝を鞘の上へ、宝突っ込んだ正北宮も担ぎ上げて鞘学ぶの上へ。お、いや、味方ですよ、鈴木選手は味方ですよ。鈴木秀樹も鞘学ぶの上へ。ティモシー・サッチャがこれはクレーム、お構いなし、狂乱の谷口周平。さあ、サクソン・ハクスリーも入ってきた。逆にやられてしまいました、ね、サクソン・ハクスリーが谷口を鞘の上へ。お、ホールになりました。結果的にカバーの体勢。いや、これは慌ててカットです。何人分のウェイトが乗ったんですか、鞘学ぶ。鞘選手、おそらく西の域ですよね、今。力は残っていますか、鞘学ぶ。無理やり立ち上がらせようというのは谷口周平です。さあ、担ぎ上げた、これはカット、吠えた。ダブル、ジョップ、左右から打ち込んでいく鞘学ぶ。おーっと、至近距離ヘッドバッター谷口、ロープに走った、同時に弾道。とどまってないですね。素早いダッシュからジャンピング DDT。 鞘学ぶの夏は終わらない。大丈夫ですかこれ。いや、チャージしすぎたエネルギー、発散する場所が見つからない。赤まむしドリンク4本分ですからね。いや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 、テンションマックス、ブチ切れ寸前、鞘学ぶ。N1 は終われど、俺の中の熱は冷めてね、まだまだだ。そう語った通り、井上さん、はい、N1 の鞘学ぶ絶好調なんですよね。そうですね、まさにこれからね、鞘学ぶの両家っていうのを見せてくれそうですよね。はい、後ろ火力を上げてください。うわお、新しい夜明けの世界へ。大丈夫ですかこれ。テンション、ハイテンション、マックステーションの鞘学ぶ。答えるように超満員の観客席から大鞘学ぶ。今日井上さん、本当に鞘学ぶいろんなものを追い風にしますよね。ちょっと赤まむしドリンクさらに4本注入されましたからね、すごいことになってますね。